いや、いいよいいよ。怖いんだよ。怖くないし。全然予想ってるみたいな。泣きそうだし。他の人は言うてに多分話すと言っちゃうと思う。くっついてる。見てこれ。
これもいいよ。はいはいよ。ダメだと思うけど、試しに。あーちゃんというのがいい気がしない。そうか。始まっちゃう。もうどうしようもないよ。今ゴミ箱と一緒に。そういう。ご飯も食べて。チーズが。スーパーマン。ちょっと受けて体勢変えさせようかな。ママにくっついてないから。体勢変えるとちょっと持ち上げるから。ちょっと持ち上げるからさ。これ以上こうなっちゃうとみんなでさ。
見てるよ。ギリギリちょっとだけ見るんだよ。ちらちらと見る。さっきまで私持ってたのこれだったじゃん。さっきまでは一応こうやって持ってたの。そう。それはね。ね、やっぱちょっとでかいよね。あ、なんか寝る感じになる。ママ、空調かかる。バンビー。お、サラ学校行ったぞ。待って待って待って。荒々しいね。いいよね。400円。ただ普通に食べる。
以上をもちまして第27回渋川スカイランドパーク遊園地花火大会を終了いたします。ご観覧誠にありがとうございました。なお、本日は午後9時まで開園いたします。どうぞお楽しみくださいませ。また、伊香保グリーン牧場臨時駐車場へのシャトルバス運行は開始午後9時発となっております。お乗り遅れ、お際の注意をご注意くださいませ。じゃあ捕まえてやった。こっちに来た。ここに来た。ブキッチョだな、セミさん。セミは一番のセミだよ。ここにいるよ、ほら。ほら、セミさん。いいよ。飲んじゃった。どっか行っちゃった。私大嫌いな青虫の気ができたやつがさ、あと西ここに公園のお魚が使ったで。あったね。私めっちゃ好きじゃん。大嫌いなんだよ。終わりだよ。